巨大な玉がありますよ今回は島根県松江市の玉造温泉に来ております古くは枕草子にも書かれ日本三名泉の一つに数えられることもあるそうです歴史を重んじた温泉街なので温泉街の近くにある玉造湯神社にお参りしてから温泉に行ってみようと思います玉造湯神社には願い石 石っていうおまじないがあるみたいでぼちゃんもやってみたよ社務所で石の元を購入いたしますまずはこのお守りの中の石をこちらの丸い願い石の前から出るご神水で清めますそして丸い願い石にカナい石を当て願い事をするのでございます 金い石は持ち帰ってお守りにします付属の願い札に願いを書いてと願い札納入箱に入れまする叶うといいなでは温泉に行ってみましょう。 り温泉に流れる玉湯川沿いには多くの温泉旅館が立ち並びます少し小高い場所にある立派な建物今回は極水の庭ホテル玉泉さんの貸切風呂に入ってみるね建物の中もゴージャスです貸切り風呂は2つあるけど今回は白鳥の部屋に入ってみるねおっと鍵を開けなければ。 脱衣室に入りましたよめちゃ広くて衛生的ですよね汚れや使用感もほとんどありませんよそれでは入浴準備と脱衣室の紹介だよ銅のカゴや椅子が何気に和風で高級感がございますわ。 ドライヤーやアメニティも充実で安心だね玉造温泉は縁結びの地と言われるから今回は久々に水引き髪飾りをつけて入浴してみるね本来髪につけるものではございませんがクリエイティブな精神で盛り付けてみましたよいかかがですかそうそう。 タオルは貸し出してもらえるよヒノキの香りが漂う清潔な浴室に感激小さな庭園もあるよさすが曲水の庭曲泉庭園が自慢のホテルだね床もピカピカ掃除が行き届いてるねさてさて お湯の方はどんなな感じかな天然温泉かけ流しでございますね本日の手ぬぐいは紺色の朝の葉柄ですわよどうでしょうかけ湯も板についてきましたかね小窓からは裏山を借景した紅葉が見えていい雰囲気ですねちょっと暑い と思ったら久々に湯もみ棒発見この棒で混ぜると温泉成分を薄めることなくお湯の温度を下げることができるんですよねこういうアイテムがあると温泉好きの気持ちが分かってるなーって思いますいい湯加減になったかな 深い色合いで変わった柄の陶器の湯船だね泉質はナトリウム、カルシウムを含む塩化物温泉冷え性や皮膚の乾燥に効能があるから冬の時期は特にいい温泉だね化粧水に匹敵する泉質と言われる玉造温泉は女性客が特に多い気がするよ温泉街を歩いてみるのもおすすめです エンディングは温泉街の一角にあるおすそ分け茶屋お手軽価格で抹茶と和菓子が楽しめますよおもてなしを感じられて心も体も温まった玉造温泉最後までご視聴ありがとうございました